はい、皆さんこんにちは、かずしです。今回は原神バージョン5.0で楓原和葉が復刻されるということで、私が以前に制作しました倉庫なる自由への誓いの、制作動画の解説をしたいと思います。この件はですね、楓原和葉のモチーフ武器なんですけど、私が一番最初に制作した原神関係のアイテムでもございまして、去年2023年の8月に、フォンテーヌ展覧会にて、出展させていただいたものになります。今回は、制作動画を見ながら、途中途中で、画面を停止して、詳しく説明していきたいと思います。で、今は、ちょっと説明、前置きの間に流れちゃったんですけど、ブレードの型をアクリル板で作って、それを、レジンの粉をこう入れて、レジン液、2液性のレジンですね。混ぜて、こう、まずブレード部分の、レジンを流していきます。結構量が必要になるんですよね。これを削ってブレードの形にしていく感じになりますね。はい。で、液体が固まりました。アクリル塩ビ板ですね。塩ビ板を剥がしてって、で、ここで、これはですね、この実寸大に、描いた倉庫の、ブレード部分の模様ですね。模様の紙をこう貼り付けて、この模様に沿って切り抜いていきます。で、この作業は、模様に沿って糸のこで、切り抜いていくんですけど、紙の状態でやっちゃうと、ちょっとこう紙が引っ張られて破れたりとかするので、模様部分だけちょっとこう、こんな感じでね、紙を剥がしていく感じになりますね。で、丸いところは、こう、穴を開けていって、奥まで穴を通していきます。糸のこの、入る隙間をこうやって開けて、で、表側から裏側まで、こうやって糸のこで、慎重にね、模様がつながるように、切り抜いていきます。この作業が、かなり大変なんですけど、ちょっと模様をはみ出しちゃったりすると、ガタガタしたりとかするんで、後でヤスリでね、こう、輪郭が整えていくんで、それも見越して、ちょっと、模様の内側気味で糸のこで、切り抜いていってます。ここがすんごい細くて、めちゃくちゃ大変だったのを覚えてますね。で、リューターで少しこう、整えつつ、最初ヤスリが入んないんでね、少し広げながら、で、ヤスリが入るようになったら、ヤスリで裏表見ながら、ちょっとずつこう、ヤスリがけをしていく感じになりますね。で、これは中の内側のちょっと細かいパーツになります。ここも同じように糸のこでこう慎重に裏表きれいにつながるように切り抜いてって、ヤスリで整えていきます。で、輪郭も同じように糸のこで切り抜いていきます。で、ここまで来て模様がきれいに切り抜けたら、紙を一旦剥がします。こんな感じですね。で、ここから模様の内側の白いレジンを流していくので、レジンが漏れないように、こうやってね、グルーガンで止めていって、内側のこういった独立した模様も綺麗にはめていきます。これちょっとレジンを流した時に、ちょっとこう模様がずれないように、あらかじめ下にちょっと、確か UV レジンとかで少しこうずれないように固定をしてから、レジン液を流してたと思います。はい。で、こっからレジンを用意して、白いレジンパウダーで、はい、模様に沿って流していくって感じですね。はい。で、固まりました。塩ビ板を剥がしてって、はい、こんな感じで、そしたら、
外側の、輪郭部分ですね、そこに沿うようにこのノコギリで削っていきます。最初はまあ荒削りなんでね。でここで倉庫ってちょっとひし形っぽい形になっているので、それに合わせてこうちょっと斜めにカットを入れていきます。そう、裏から表までねこう通して模様を作っていったので、削っていってももちろん中にこうやってね白くこう模様が浮かび上がってきます。でベルトサンダーで、整えていきます。手順としてはノコギリで粗削り、ベルトサンダーで、それを軽く整えて、そこから鉄鋼ヤスリだったり、紙ヤスリで整えていく形ですね。でこれ紙ヤスリの120番ですかね。粗い紙ヤスリで削っていって、ブレードのねちょっとこう鋭いところとかも表現しつつ、で少しずつ240番、400番、600、1000、1500、2000という感じで番手を上げていって、で5000や1万までいったら、コンパウンドですね、磨き剤で、磨いていきます。ツルツルになりました。これでブレードは完成になります。そして次は、ツバ部分ですね。ここは粘土でまず型を取りますね。倉庫のツバのデザインは裏も表も左右対称っていうか裏表対称なので、一つ型を作ってその型に2回レジンを流せば裏表完成する感じですね。でまずレジンで厚みを出して綺麗にしたところで、これもよいしょ、この倉庫のね実寸大の形に合わせて0.5 ミリ厚の、塩化ビニール板でこう粘土のね造形の型になるようなもので、これに合わせて、粘土を削っていきます。である程度できたら剥がしていき、でこれは、裏側の部分ですね。ここちょっと説明がないと難しいと思うんですけど、こうブレードにこう合わせる形でこう裏と表側からカポッとはめていくので、それを計算しつつ、なのでブレードもこの形になるってことですね。そのブレードの形に合わせてツバの内側をこう削っていってる感じになります。なんでこれはぴったりと合わさる部分ですね。でこの上は、ここは持ち手が、こう、持ち手をはめ込む場所ですね。でもう一回合わせて、裏側にして、で、塩ビ板裏側にあれば、ちょっと粘土削りすぎたりとかっていうことで、形が合わさらなくなる心配がなくなるので、塩ビ板はちょっと裏側にはめた状態で少しずつこうやって形を出していきます。で裏表対称もそうなんですけど、ここを中心としてこっちの左右も対称なので、そこはちょっと自分の目で見てこういったディティールが左右対称になるかっていうのをこうちゃんとチェックしながら進めていきます。なんで結構造形技術が問われるところですね。で道具はスパチュラっていうこういうちょっとね細かい粘土ベラみたいなのがあるので、それのセットを僕は Amazon で購入していつも使ってるんですけど、それで細かいところは形を出していきます。で真ん中の模様ですね。爪楊枝でこう内側を掘ったりして、でちなみに使っている粘土は今回使っているのはこれは油粘土になりますね。僕がいつも造形で使っているのは2種類ありまして、水粘土、土粘土とも呼ばれるものなんですけど、それとあと油粘土で、それぞれこうちょっとメリットデメリットみたいなのはあって、
この油粘土のメリットとしては、水粘土と違って、空気に触れていても完全に固まったり、ひび割れたりすることがないんで、ずっと置きっぱで、ちょっと違うなと思ったら、そのまま、また時間を置いてでも生成し直せるところですね。水粘土はちょっと霧吹きかけて水分保たないと、乾燥して収縮したり、ひび割れちゃったりするので、今回はちょっと複雑な造形なんで、ちょっと油粘土で少しずつ、造形を吟味しながらやっていきました。ただちょっと油粘土だとシリコンとの離型がちょっとあんまり良くなくて、少し、型取れはするんですけど、型の内側をね、ちょっと洗剤で洗ったりとかっていうのが、水粘土よりもちょっとそこが大変ですね。あと一定以上に固まらないので、本当にカチッとした形の時とかはちょっと油粘土は難しいですね。なんで綺麗に形を出すって点だと、もしかしたら水粘土の方がやりやすいかもしれないんですけど、ちょっと、なんていうんですか、メインテナンスじゃないですけど、作品を作って一時放置する時の手間が少し水粘土かかるかなって感じですね。で、こっからシリコンで型を取って、で、石膏を流していきます。で、ちょっと戻しますね。戻さなくていいか。ここの、シリコンで型取ったんですけど、これ全部シリコンにすると結構材料費もね、かかっちゃうので、シリコンである程度、形を取ったら、このちょっとこうポコって出てる山みたいなのは、石膏とシリコンをこうかっちりはめるための、きっかけになる部分ですね。これを作った上でこう石膏を流していきます。石膏はね、シリコンほど高くないので、こうやってちょっと厚みを出したりとかするときはすごいいいですね。で、こんな感じで型が取れまして、で、油粘土で取っていきます。これがね、結構大変なんですよね。丁寧に取ってって。で、次に、透明なレジンを流します。で、いきなりこの方に、なんで金色の、もうね、色のついたレジン流さないのかって話なんですけど、レジンパウダーを使ってると、なんていうんですかね、削ったり整えたりした時に、削ってないところと削ったところで色の差がすごい出てしまうんですね。なんでレジンパウダーを使って着色するときは、僕はいつも一段階透明なレジンで流して、でそれで綺麗にしたものをさらに型取って、それで金色の流したりしてますね。で、その方が、今回みたいに2つ作る時とかは、手入れをするのは、これ1個で済むわけなので、もうね、これで綺麗に作っちゃえば、その型は、もう流して取るだけでも完成、出来上がりなんで、この透明のもので、ヤスリがけして綺麗に、で、スプレーがけして、もう完全に、この型に流すだけでもう完成っていう形で。で、さっきと同じようにシリコンで型を取っていきます。これで、完全に綺麗な型の出来上がりですね。で、金色のレジンパウダーを混ぜ流していきます。ちょっととんがってるところとかあるんで、竹串とかで気泡を抜きながら、固まりました。これで完成ですね。で、次は、これは、倉庫の宝石部分のパーツですね。で、レジンが固まりました。で、これを、つば部分にハートマークの宝石になってるので、糸のこで丁寧に、形を出していきます。で、ヤスリがけですね。で、コンパウンドで、ツヤツヤに。で、次は、これはちょっと黒いくなってるところですね。レジンで流します。で、宝石はめました。で、ツバは完了になります。
続いて持ち手を作っていきます。うん、これは持ち手をの、塩ビ板でレジン流して、まあ、それを削って持ち手作っていく流れになりますね。でこう細かくちょっと色を吟味しつつ混ぜていきます。はい、固まりました。あ、で注意点なんですけど、この塩ビ板で持ち手のレジンを流す型を作るときに、レジンってちょっとこう流した時と固まった時で収縮が起こるので、まあ少し多めに、まあ特に流した上面ですね、長めにこう取ってあげた方が、収縮した時に収縮してちょっと長さが足りなくなっちゃったとかってことがなくなるので、まあちょっとそれも見越して塩ビ板で型を作ってあげてます。で模様ですね。でさっきのまあ、ブレードの時と同じ流れになりますね。まあ、裏から表こうちょっと模様をつなげてあげる形で、はい。でノコギリでここは削っていきます。でここは持ち手部分のちょっと微妙なね模様、結構複雑なんでここはかなり考えながら作りましたね。で紙を外して、はい、でここに模様に合わせて金色のレジンを流していくので、アクリル板で囲っていきます。はい、でこうやってこうどんどん流していって、はい、外していきます。うん、でちょっとこう上部分だけね少し模様が複雑なんで、先にちょっと少しだけね丸く削っといて、それに合わせて、模様が来るように、糸のこで削ったりヤスリで整えたりって感じになります。はい、でここから一気に円柱型に削っていきます。ベルトサンダーで、形を見ながらね少しずつ削っていき、はい、これで綺麗な円柱型が出ましたので、ここから紙やすりで、ツヤツヤにしていきます。でさっきと同じように5000番1万番までいったらコンパウンドで磨いて、模してこう綺麗な模様が出来上がります。次は、これは何でしょうか。持ち手のあれですね。なんて言えばいいんだ。一番、先端の部分の、に、マークがあるんですけど、まあ、じゃあちょっとこれ後で編集で入れときますね。うん。まあ、そこの内側の白い、なんかニコニコマーク的なところをですね。で、ちょっと計算、これね、すんごい難しかったですけど、これが、その上から見た、持ち手の上側の部分の図になりまして、で、そこに、こう、まあ、自分が考えた通り模様が来るように、こう、設計図書いて、それに合わせて、こう、これね、白いパーツを組み合わせて、これを、こう、型にはめます。で、これ、ラインをちょっとしっかり書いてね、こう、ぴったりはまるように。で、ここにレジンを流すことで、これもまたずっと内側までね、このニコちゃんマークが続いていくので、これで削っていけば、望んだ通りに、その白い模様が出るというわけですね。そう、僕結構、まあ塗装もありなんですけど、まあ塗装って、まあちょっと剥がれる心配があったりとか、あとやっぱなんか上から塗った感みたいなのが出ちゃうのが僕は嫌で、そう、ブレードもそうですし、こういうところもそうなんですけど、まあ、中までね模様がしっかりこう無垢でつながっているのがすごい、まあ、好きですし、まあ、その方が本物感もあるかなってことで、まあ、こういった作り方をしてますね。塗装とかだったらね全然作業工程はもっと楽になるんですけど、うん、で少しずつ削っ
ていきます。でこれも同じように紙やすりで、整えていきますね。はい。でここからちょっとさっきのパーツはあれ以上磨かないでくっつけた後で磨くので、ここからちょっとまた別の、これ一応持ち手の一番先端部分ですねのパーツを、まあ、半分半分でつばの時みたいに作っていくので粘土で造形していきます。こんな感じですね。でこれをシリコンで型取って、まあ、流れはさっきと同じなんでね。で型取ったらこうちょっと外して、で型をきれいにして、まあもうさっきと同じで透明流して、で透明で流したものをこれくっつけます、2個。でさっきみたいになんで金色で2つつけないかってことなんですけど、まあそれでも全然ありだと思います。なんですけど、まあちょっとまあこだわりですね。こだわりでこれ1個にしたものをもう型取って、でそこに流してあげることでこうつなぎ目がね分かんなくなるんで、まあ、ツバみたいな大きくて複雑な立体だとちょっとそれが難しいんですけど、こういうちっちゃいパーツはまあこういった形で制作するとちょっとクオリティが高くなりますね。うん、くっつけてヤスリがけして、でスプレーで綺麗に吹きかけます。でこれをシリコンで型取ります。で今まで使ってたシリコンとここで使ってるシリコンはちょっと違いまして、今までのはまあ真っ白だったと思うんですけど、こっちはちょっと半透明のもので、かつちょっとさっきのよりも今まで使ってたのシリコンよりもちょっと固めですね。うん。でまあ半透明なので、まあ中までちゃんとレジンが通ってるから見やすいっていうのと、あと固めなんでなんだ歪みが少ない。うん。なんでこうやって全体で型を取るときはこのシリコンを使ってます。で中をこう割っていく作業ですね。でシリコンを割っていくときのポイントとしては、ちょっとこうまっすぐに切らずにギザギザに切っていくことですね。まっすぐだとちょっとこう左右にずれちゃったりするんですよね。なんでギザギザだとちょっとこうしっかり噛み合ってずれずにくいので、まあ、ギザギザに切ってって、こういけパッカーンとこうね、うん、いって、でこうやってレジンを取っていきます。はい、これで型の完成ですね。でここに、金色のレジンを流していきます。まあ尖った部分が多いんでちょっと気泡が入んないように気をつけながら、はい、流していき、でこれまたパッパッカーンとねこうやって割りましたら完成です。うん、やっぱ1個で作ると、こうつなぎ目とかがね分からなくなるんでいいですね。これは持ち手の細かいパーツ作りですね。でこれ細かいんですけど結構ね大変なんですよね。こうぴったりはまるように作っていかないといけないんで、そこの立体の取り方とかはねちょっとこうヤスリで細かく削りながら、まあ、形に合うように、うん、しっかりと作っていきます。でこれをシリコンで型取って、はい、で白色のレジンを流していき、はい、こんな感じですね。はい、でこっからこうくっつけていくんで、でこの時に、まあ、これも磨いちゃったんで、まあ、傷つかないように、ね、マスキングテープでちょっとこう保護しながら、こう削ってパーツを組み合わせていきます。で、つなぎ目が自然なようにちゃんと金色のレジンで、はい、こうピタッと、うん、はめて、ここも、ピタッと、なるわけですね。はい、これで大きい形ができましたんで、ここから磨いていきます。うん。これでツルツルになりました。で、ここにさっき作ったパーツを、はめていきます。うん。これで持ち手は完成です。お、これはなんだ？これ一体何を作っ、ブレードの装飾ですね、十字架の。こうさっきと同じで、まあ粘土でシリコンで型取って、
透明なので流して、型取って金色流してって感じで、まあ、いろいろあって、まあ、こんな感じで出来上がるというわけですね。で、ここからパーツを組み合わせていきますね。はい。で、あ、ちょっと待ってよ。こうさっきお話しした、そのね、つばの造形の時に、はい。このブレードのこの形と、ここがぴったり合うようになってます。で、ちょっと、こっちが広めで、こっちが短めなので、抜けないようにね、しっかりなってますね。はい。カチッと。で、接着するんで、ほい。ぴったり。で、しっかりとこうクランプで挟んで、隙間が出ないようにがっちり固定していきます。で、これはブレードの先端部分の装飾ですね。と、さっきの十字架のもの。はい。そして、この穴に持ち手をグググッとはめまして、完成というわけになります。まあ結構ね、まあ作り方としては、まあ粘土で原型作って、シリコンで型取って、まあ場合によってはちょっと透明なの一旦挟んで、それもまた型取って、で最後にこう着色したのを流すという形になりますね。で、これちょっと、この右下に作品は監修中ですってあるんですけど、まあ、展示した時と、まあ、ちょっと、これも編集で右側に展示した時と、こうね、比べて出すんですけど、これ何が違うかわかりますかね？そう、ここのね、宝石部分のパーツ。まあ、これ、公式さんと一緒に、こう、まあ、やりとりしながら、制作したんですが、ここのパーツがね、まあ、もうちょっと水色の方がいいということで、まあ、ちょっと明るめにしましたね。まあ、それ以外は、まあ多分同じかな。で、まあレジンパウダーにするとね、こうちょっとこういった模様とかがね、まあ、本物はね、あんまないんですけど、まあ立体物にした時に、なんか本物感が出るんじゃないかなと思いますね。まあ、偶然生まれた模様なんですけど、まあそれもね、作品の良さということで、私はそう思ってます。いや、これは制作期間がほんと3週間ぐらいだったんですけど、なんかもう取り憑かれたようにやってましたね。もうそれ以外、もう自分の生活をもう削りながら、で、まあそのおかげでね、こうめちゃくちゃクオリティ高い作品できましたし、なんか自分の、なんていうんですかね、作家としてのレベルも数段階上がった気がしますね。本当に作ってよかったですね、これは。で、こう構えて、こうビシッと。はい。こうバシッとこう、決め顔でね。はい。で、Thank you for watching と、感じですね。で、こう、2023年8月19日、こう、やってましたね、展示。実際いろんな人にちょっと足運んでいただけて、とても嬉しかったですし、まあ僕も今回のこの仕事を受けることができて、とても良かったと思ってます。はい。まあこんな感じで制作解説動画は終わりになります。で、ここからは、ちょっといただいた、X の旧 Twitter の方でね、質問を募集しましたので、まあ、作品についてや、まあ、ゲームのことについて、まあ、答えられる範囲で、質問をいくつかピックアップしてお答えします。はい、それではいただいた質問に答えていきたいと思います。まず1つ目のご質問です。ペンネームにんじんさん、制作する過程で一番大変だった部分ってどこですか？本当にすごい作品をありがとうございます。これからも応援しています。ありがとうございます。制作する過程で一番大変だった部分。そうですね。やっぱ一番記憶に残ってるところだと、
やっぱあのブレード部分ですかね、ブレードのあの模様部分ですね、まあ、ブレードの内側の模様を切り抜くときに、まあ、糸の子をまあ主に使ったんですけど、ブレードの真ん中の白い線がすごい長いじゃないですか。なんでそこを、まあ、まず糸の子のその幅が足りないっていうのもありますし、まずそこでちょっと工夫しなくちゃいけなかったのと、あと結構ブレードの厚みがある中で裏表こうなんていうんですかね、模様からはみ出ないように、あの裏表確認しながら少しずつ丁寧にあの削っていったので、すごい時間がかかりましたね。なんであの作業は本当にしんどかったですね。一番大変だったのはそこのブレード部分になります。はい、人参さん、ご質問ありがとうございました。はい、続いての質問です。ペンネームリナ・スカーレットさん、リジンをふんだんに使った美しい作品とても素敵です。 3D プリンターが主流の中、アナログで作ってらっしゃってすごいです。精度もすごく細かい造形までしっかりと作ってらっしゃって見とれてしまいます。自分もアナログで作るので、あれだけ大変なことをしっかりやり遂げていて憧れます。さて質問なのですが、2液性クリアレジンは長時間経つと黄ばんだりして色味が変わってきてしまうことがある、使用するメーカーのレジンによっても違うかもしれませんが、対策や保管方法などをどのようにしているのか気になります。ご回答いただけましたら幸いです。よろしくお願いいたします。作った作品の、保存方法っていうことですかね。僕はですね、今まで作った作品はやっぱりそのレジンってそうなんですよね、紫外線当たったりとか、時間経つとどうしても応変しちゃったりとかしてしまうので、僕は保管するときはなるべく、直射日光を避けて、箱の中ですとか、押し入れとか、その日光の当たらないところに保存しています。それとあとやっぱ凹凸のあるところにそのまま置いてしまうと歪んでしまったりもするので、歪まないように下にちょっと支えを置いてあげたりとかっていう工夫をしていますね。 あとそれと表面の仕上げとしてクリアラッカーを吹きかけることがあるんですけど、その時に使用するクリアラッカーをUV カットのものがあったりとかするので、そういうものを使用したりとかで、対策をしています。リナ・スカーレットさん、ご質問ありがとうございました。続いての質問です。ペンネームクラゲさん、原神での最推しキャラが知りたいです。来ましたね、ゲームのお話ですね。いや、私の最推しキャラは、最初はアルハイゼン勝利、どっちかな、アルハイゼンですかね、だったんですけど、ちょっとフォンテーヌ来てからちょっと推しキャラが変わりまして、今はシャルロットが推しキャラになっております。でうちのテイワテでシャルロットはメインアタッカーとして活躍してもらっていますので、凍結パーティーで組んだり、妖怪パーティーで組んだりで、僕まだ神格を持っていなくてですね、僕が原神始めてからまだ神格の復刻が来ていないので、次来たらそうですね、シャルロットと一緒にパーティーに入れられるように、お迎えできるように、ちゃんと原石も貯めつつ、あと神格の新衣装もね購入したので、これでいつでもお迎えできる準備は万全ということになります。なんでシャルロットで今後もちょっとテイワと旅していこうかなと思っています。クラゲさん、ご質問ありがとうございました。はい、続いてのご質問です。ペンネームウサマンさん、今時間も体力も余裕があって、どんなデザインでも作れる状態だったら何が作りたいですか、ということなんですけど、そうですね、これはいつも思ってることなんですけど、やっぱり自分のオリジナルデザインのものは作ってみたいなと思ってますね。二次創作品、原神の剣とかも作るのすごい楽しいですしいいんですけど、やっぱりレジン作家として自分のオリジナルデザインで、ちょっとかっこいい剣だったりとか、すごいデザイン凝ったものを作ってみたいなっていうのはいつも思っています。その自分のオリジナルのデザイン作ることによって、それがちょっと広まってくれれば、もしかしたら何かこうゲームの中とかアニメの中とかの剣のデザインを考えてくれないかとかっていう仕事も
来てくれたら嬉しいなと思っているので、まあ、ちょっとそういった方面でも少し考えていますね。なんでオリジナルのものはずっと作りたいなと思ってます。うさまんさん、ご質問ありがとうございました。はい、続いてのご質問です。ペンネームメル62さん、あなたは日本人ですか？はい、日本人です。はい、続いてのご質問です。ペンネームつみつみさん、なぜものづくり系の道に進もうと思ったのですか？僕もともと中学も高校も美術部でして、キャンバスに絵を描いていたんですけど、まあ、絵画もすごく今でも好きなんですけど、やっぱりこう手に取って、まあ、重さがあって立体物として空間に存在できる作品っていうのがすごく好きでして、でそれで大学は工芸科っていう、まあ、いわゆる工芸ですね、まあ、金属の立体作品だったりとか、まあ、いろんな専攻があるんですけど、まあ、そこの専攻に進みまして、まあ、そこから立体造形の、道を目指し始めたっていう形になります。つみつみさん、ご質問ありがとうございました。続いてのご質問です。ペンネームアットキさん、保育クリエイターの方ですね。アットキさん、ありがとうございます。ご質問、めちゃくちゃ重そうですが、仮にそれを片手でカザハの動きをしながら振り回せと言われたら体力何分間持つそうですか？まあそうですね、実際剣の重さはですね、まあ1キロ、まあ、前後ぐらいだと思うんですけど、まあ、単に1キロものを持つのと1キロの剣を持つのとではちょっと話が違ってきましたですね。剣って持ち手を持って先端の部分にこう長いものですので重さがかかるんでね、かなりあれ腕に負担がくるんですよ。でもまあ僕最近ね、ウェンティの神の目作りまして、まあ、カズゲンストの神の目がね、カズハと同じありますので、まあ走行ぐらいでしたら全然余裕でカズハと同じような動きで、こちらのご質問をいただいたアットキさん、保育クリエイターの方で、まあ、僕も一度ねお会いしてお話ししたことがあるんですけど、トリリンガルの方なんですよ。日本語、中国語、まあ、英語、いろんな言語を話せる、まあ、すごい方でして、YouTube で活動もしてまして、キャラクター PV の各国の、言語を聞き比べしたりですとか、あと公式のね生放送を同時翻訳とか、本当にすごい方なんで、皆さんぜひアットキさんの YouTube チャンネルもご覧ください。僕もね最近語学学習アプリで英語と最近中国語をね勉強し始めたので、ちょっとアットキさんの動画を参考にして、僕も語学を学んでいけたらと思います。あ、でカズハの動きをしながら、倉庫を振り回せと言われたら、まあおそらく1分、まあ、持たないと思いますので、まあ、僕は通常攻撃せずに、元素スキル元素爆発を打って、控えに戻らせていただければと思います。アトキさん、ご質問ありがとうございました。続いて最後の質問です。ペンネームルーシーさん、カズシさんの素晴らしい作品を見るとやはりキャラたちのように使ってみたいという衝動に駆られます。二次元の武器の模造作品とはいえ、やはり外で振り回したりすると銃刀法違反になるのでしょうか、ということですね。いや、このね銃刀法違反になるのかって質問結構来るんですけど、結論から言うとなりません。で、言ってみれば僕の作品って木刀と同じなんですよね。まあ樹脂でできていて、まず刃物ではない、まあ物を切ったりとかっていう鋭さもないですし、まあ外で持ってね人がいるところで振り回すのはもちろん危ないですし、それで怪我をさせてしまったら、まあ、銃刀法違反じゃない、まあ別の罪になってしまうので、まあ、あくまで僕の作品は美術作品ですね。なんで僕いつも剣とか作るとき、まあ、鋭い箇所とかはまあどうしても描きやすいんでね、形が崩れないようにある程度先端の、鋭さとかは落として作っています。まあ、金属でできた刃物でもないですし、物を切ったりとかっていう鋭さもないですし、まあ、美術作品ですので銃刀法違反にはなりません。ただまあ人がいるところで振り回したりとかっていうのは危ないので注意してくださいっていう感じになります。ルーシーさん、ご質問ありがとうございました。それでは質問コーナーはこの辺で終わりにしたいと思います。たくさんのご質問を、ありがとうございました。質問を送ったけど読まれなかったという方ごめんなさい。今後も定期的に質問コーナーはやっていきますので、またぜひ質問を送ってきてください。
こんな感じで今後も解説動画では、皆さんからいただいた質問の中から、ピックアップしてお答えしていこうと思います。質問募集は私の X、旧 Twitter の方で、募集しておりますので、皆さんよければそちらの方のフォローもよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。